午前9時現在、台風17号の強風域に八丈島が入っています。この後さらに北上し、夕方に関東に最も近づく見込みです。伊豆諸島や関東の沿岸では断続的に雨が強まり、瞬間的に30メートルの強風が予想されています。一方、南シナ海にある大型で猛烈な台風18号は早ければ明日にも台湾を直撃する予想です。沖縄には暴風域を伴って3日から4日頃に近づく恐れがあります。先島諸島は台風接近前から不安定な天気となり、波が高くなっています。明日以降は暴風や高波に警戒が必要です。